激しくしてごめん。疲れたろ、うん、先寝ててくれていいから。うん、いつも言葉きついくせに、こういう時は優しいんだから。くそ、なんで当てた時頭に浮かんだのは前じゃなくて。最近前先生とエッチしてるの？は？その反応はしてないでしょ。変わってる？何言ってんの？陽介先生かわいそう。ユラが慰めてあげるね。そのせいだ。俺は前としてたのに、してたのに前園で。これバカすぎたよ。もう今日は修学旅行の説明するからみんな座れ。なんで前先生？陽介先生のお手伝いよ。ラブラブ。前先生ついてきたかったらあげないんじゃない？ほら、前先生始めるな。陽介先生奥さんに甘くない？どんなことないぞ、多分な。みんな、多分だってよ。前園、おい、大丈夫か？おい、前園、大丈夫か？保健室に運ぶから、前後を頼む。保健の先生いないのか。ひとまず、体温計でも。前園、お前体調は？先生たち言ったら治っちゃったで。ケビオかよ。だって先生、前先生とイチャイチャしてたから、ユラ寂しかったの。お前な。ねえ先生、ここで昨日の続きしよう。